皆さんこんにちは、ゴルフインストラクターの吉田です。今回も三島ジャンボゴルフセンターさんよりお送りしております。今回のテーマはゴルフと野球のスイングの違いについて説明していきたいと思います。ゴルフと野球、かなりスイングの、ね、形似てるところがあるんですけども、違う点ももちろんあります。野球やってた方は、周りの方の期待を背負って野球やってたから遠くに飛ぶよねとかってね言われること多いと思うんですけども、中にはなかなかボールが飛ばずまた曲がってしまう方も大勢いらっしゃると思います。私もですね、小中と野球をやってきました。その経験の中でですね、ゴルフと野球のスイングの違いについて今回説明をした後に対応策の方もお伝えしたいと思いますので、ぜひ最後までご覧になってください。それでは行ってみましょう。はい、それではゴルフと野球のスイングの違いについて、2つポイントを分けて説明していきたいと思います。まず1つ目はミートポイントの場所が異なります。どういうことかと言いますと、野球のバッティングの場合はピッチャーから向かってくるボールを自分の、体の左サイドですね、この自分の体の外側で、ボールを捉えなければいけません。なぜかというと、向かってくるボールに対してなので、自分の体の中に入ってきてから、バットに当たる、あるいは振り出すでは、遅いんですよね。この中でバットに当たってしまうと、よくてもボールが右方向にしか飛んでいきません。なので野球のやっていた方、バッティングのイメージでゴルフのスイングをされる方は、ボールを左サイドなので、ボールの位置をこのような形でスタンスの外側に、置く傾向があります。こうなってしまうと、ボールを左サイドに置くと、こんな形で肩が、右肩ですね、右肩が前に出てきます。そうすると肩のラインが左に向いてしまいます。左に向くと、クラブの軌道が外から内側に振るアウトサイドインの軌道になりやすいため、ボールがスライスしやすかったり、またはボールが左に出てしまう。これがまず一つ目のポイントになります。2つ目の違いは体の回転の違いです。野球のバッティングではここからボールを打っていくために左サイドの回転はあるんですけども、ゴルフには自分の体を右方向に回転させる、この右方向の回転があります。野球のバッティングでここから体をぐーっと右にひねって打っていくっていうものはあまりないと思われます。なので野球経験者がなぜボールを外側に置いて打つかというのは、こっちの右回転があまり意識ができないので、ボールを中に入れて打つのが窮屈になってしまいます。それも伴ってボールを左に置いてしまう癖があるので、しっかりとこの体の回転、右方向の回転というものを身につけなければいけません。それでは先ほど説明した2つのポイントを1つずつ説明しながら、修正点や対応策などをお話ししていきたいと思います。1つ目はミートポイントの場所の違いだったので、野球のバッティングのままのイメージでアドレス構えてしまうと、このような形でスタンスの外側にボールを置いてしまう癖がついてしまっています。なので自分のこの体の幅の中でボールを打っていただく必要があるので、極力ボールを自分の真ん中にボールをまず置いて打つ癖をつけましょう。この際には長いクラブでやると難しいので、ピッチングなどの短いクラブ、ショートアイアンで最初は練習するのをお勧めいたします。で、なぜボールを真ん中に置くかというと、先ほど説明した通りボールを左に置くことで、この肩のラインが左に向いてしまっていたので、ボールを自分の真ん中に置く癖をつけることで、自分の肩のラインがこのような形でまっすぐになってきます。まずはこのボールの位置を修正することによって肩のラインをまっすぐにする、この点がまず一つ目のミートポイントの場所を直す練習法になります。2つ目は体の回転でしたよね。体の回転なので、野球のバッティングにはこちら側、右にひねる癖がないので、クラブをこのような形で、肩にセットしてもらって、自分の顔の正面ですね、この位置に、今こちら側にあるヘッドをこんな形で自分の顔の正面に持っていきましょう。こうすることで自分の体が90度回転することができます。この90度回転させてトップを上げると、ゴルフのスイングのトップの形にきますので、この体の回転、このクラブで、覚えることができますので、皆さんも、実践してみてください。はい、それでは先ほど説明した2つのポイントを簡単に整理します。自分の左サイドに置いてあったボールを、自分の真ん中に持ってきます。こうすることで今まで、外側に構えて肩のラインが左向いていたものが、まっすぐ戻りやすくなります。
そして2つ目が体の回転だったので、自分の体を右方向に回転させるためにクラブをこのような形でセットして、ヘッドを左サイドにしておきましょう。このヘッドを自分の顔の正面まで持ってくることで、自分の体が右方向に90度回転できますので、この感覚を覚えてから実際にボールを打ってみましょう。皆さんもぜひ試してみてください。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。今回はゴルフと野球のスイングの違いについてご説明いたしました。もともと野球やられている方は、スイングですね、この動きには慣れていますので、ゴルフと野球のスイングの違いを修正していけば、ボールがさらに遠くに飛ぶようになったり、ボールがまっすぐ飛ぶようになると思いますので、ぜひ実践してみてください。この動画を見た野球経験者の方はぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。